待たせいたしました。栄えある今年度のミスジャパネスクに輝きました、ことぶきカレンさんです。何回もっとタイト。もっと。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。世界中に知らしめるのが私の役目だと思います。関係者の方々にはこんなにも素晴らしい祝賀パーティーを開いていただきましたことを深く感謝しております。こうしてスピーチをしておりますと、皆様の私に対する気持ちというものをすぐ迎えに行くから感じています。博士、またアルミプラザ、コナン君と二人で迷ったから探しに来てくれって。じゃあ私も。だだ大丈夫。ラム君はここにいて。本当にアイ君かい？ジロジロ見ないでくれる？博士。いや、理屈は分かっていたが、こう現実を見るとなんだか初めましての気分じゃの。じゃあ。俺には久しぶりだな。新一君、助かったぞ博士。危うく助走するところだった。あら残念。見たかったわあなたの助走。似合うわよきっと。うるせえ。これよりどういうことじゃ新一君。前にうっかりパイカルって酒を飲んだ時と同じだよ。酒の妙な成分が作用して元に戻っちまったってわけさ。ズロリ、この姿に戻ったハイバロ、大勢の人の目にさらすわけにはいかない。すぐに博士んちまで連れて帰ってくれ。ああ、じゃがそれは新一君、君も同じじゃろうか。俺は帰るわけにはいかねえ。愛しの彼女にでも会いに行くの？バーロー、脅迫状だよ。パーティーが無事に終わるまで俺はここに残る。あのケーキのリキュールの効果は未知数。いつ子供の姿に戻るか分かんないのに。分かってるさ。だったらどんなに危険だと分かっていても目の前の事件から逃げねえのが探偵の佐賀なんだよ。灰原を頼むな。あ、変装用と。じゃあ明日も行くかな。まずカレンさん、受賞を決めた瞬間どんなお気持ちでしたか？今まで頑張って最初の30分ミスジャパネスクはステージを取る。その間にホテルの構造を調べる。怪しいところがないか。20階にあることぶきカレンの控え室には鍵。向かいは審査員長か。分かりやすい人間関係だ。10階には準ミスの控え室。ステージに入れるのはパスを持ったスタッフのみ。脅迫状が本気ならどこで仕掛けてくる。ミスジャパネスクの皆さんに
もう一度盛大な拍手をお願いします。そして最後を飾るのはミスジャパネスク寿カレンさんの特技でもあるピアノ演奏です。失礼します。お飲み物いかがでしょうか。素敵。あ、ジュースで。はい。ランは？ん？あ、私もいい。コナン君たち帰ってこないから探してくるね。やはりこのドレスにして正解だったな。私の言う通りにしていれば必ず世界一にしてやる。嬉しいわ。カレン、どうしてスピーチの内容を勝手に変えたりしたの？お願いだから私の言う通りにして。うるさいわね。姉だからって偉そうに指図しないで。お情けでマネージャーやらせてやってるのに。カレンさん、8時45分に奈落にスタンバイお願いします。分かってるわよ。女王様ぶってるけど本当は一人じゃ何もできない。まるで操り人形よね。操り人形。脅迫状通り本当に痛い目に遭えばいい。興味さん、天野さんだって本当はそう思ってるくせに、リハーサルから何度も段取り変えられて。僕は仕事ですから。あ、エレベーター来ましたよ。さんを見ればわかるよ。そうだよ、俺だよ。じゃねえよ。今までどこにいたの？心配したんだから、会いたかったのか。の方がおめえらしいよ。ま、許してあげる。だって留守電聞いてきてくれたんでしょ。あ、で今ホテルの中調べてたとこさ。それよりおめえは何フラフラしてんだよ。